皆さん、こんにちは。ワンダリフルフィジです。ハーツオブアイアンフォーのステップバック。ソ連軍編続きをプレイしていきたいと思います。まあ、最強陸軍を擁するドイツとどう戦っていくかという、まあ、コンセプトでプレイの方を進めています。最初は、独ソ戦始まった直後に、要塞戦術でドイツ軍の進軍を拒む、でソ連領への侵入を拒否する、まあそういう戦い方を模索したんですが、残念ながら要塞戦術はまらずでした。今回はですね、まあソ連本来の持っている兵力、これをうまく活かすためにですね、兵器の増産と前線の補給基地の拡充、これを中心に行いました。そして、今ご覧いただいているのが、独ソ戦、開戦直後の状況です。ここから、なんとかドイツ軍をね、撃破していきたいと思います。では、ゆっくり時間を進めていきましょう。一つ一つの戦場を確実にケアしていきましょう。ルーマニアの方の戦線なんですけども、早速食い込まれてるな。余剰の戦力あまり持っていないので、まあ、不利な戦線をいかに作らないかというのがポイントになりそうです。不利な戦線作ってしまうとですね、もうそこに投入する追加の兵力がないので、まあそこを崩壊する大きな要因になってしまうのかなというところありますからね。まずはここだな。ここを突破されるとというか、もうその川を渡られてしまいましたけど、ここでなんとか食い止めないとまずそうですね。ミンスクまで取られるともういよいよ厳しいかなという感じしますからね。有利な戦線が一つでもあればいいんですが、なかなかね、ちょっとその有利な戦線というのが用意できてない状況ありますからね。もうメーメルだったらなんとか突破できるかな。一つ一つの戦線確認してます。まあ、一箇所でもいいので、なんとか突破口を開いて、敵をね、撃退する糸口を掴んでいきたいなというところなんですけどね。いや、ここが本当に危ないな。ここちょっと撤退線引いた方がむしろいいな。ここにいる部隊、撤退線を引くというか、まあ、ちょっと一旦交代しましょう。交代しとかないと、これ、一気に包囲される恐れがありますね。で、その間ここで敵を食い止めましょう。食い止めてる間に部隊を撤退させます。ルーマニアの戦線もちょっと良くないな。ここ突破されますね。ちょっと騎兵隊を呼び寄せてるので、騎兵隊をこのルーマニアの戦線に投入します。で、押し返しましょう。ここまでまずやります。全体的にちょっと押し込まれてますね。ミンスクまで迫られてるような状態です。まあなんとかここね、ミンスク取られないようにっていうのはもちろん警戒をしていかなきゃいけないところなんですけども、やっぱり部隊数がちょっと不足してますね。いや、核戦線本当に厳しいですね。ミンスクを守る部隊が足りていないっていうと、やっぱりルーマニアの戦線が思ったより苦戦してしまっていてですね、完全に膠着状態だったものから劣勢というところに戦況が大きく変わろうとしています。残念ならミンスクが陥落しそうですね。ちょっとこの戦い方もはまらずというところかな。時間巻き戻します。では時間巻き戻してきました。ちょっと戦線崩壊をたどったこのチェルニウィツィ付近に部隊を増強しました。とはいえ押し込まれてるな。まあ、ここで、持ちこたえられればというところですね。本当にね、ドイツ軍強いですね。ここまで、その、まあ、独ソ戦を意識した準備を進めてきても、なお、
僕のね、その技術というかテクニック、知識量ではドイツに勝つことができないのかと、まあ、痛感させられている結果が今、起きてしまっていますけども、まだね、諦めずに頑張っていきましょう。まあ、ルーマニア方面の戦線を維持して、あとはミンスク付近の防衛をもう一度見直すことによって、この戦いをね、再構築していきたいと思うので、まあ、そのための準備ですね。はい。キエフも陥落、ミンスクも落ちて、やっぱりドイツに正攻法ではちょっと勝てないですね。もう一度ちょっとね、すいません、時間を巻き戻します。はい。ではですね、開戦直後の状態です。これもうまともに戦っても絶対に勝てないというのが分かりました。一つ一つの戦場、まあ、そこをしっかりケアしたとしてもですね、まあ、残念ながら圧倒的なドイツ陸軍の前には、脆弱なソ連軍では、食い止めることができないというのがよく分かったので、根本的な、まあ、戦略を見直します。まあ、今までは、最前線で、ドイツ軍の侵入を拒むっていうね、まあそういう戦い方を中心に行ってきたわけなんですけども、もうちょっとこれではなり立たないというのがよく分かったので、今回はですね、あえて、レニングラード、そしてミンスク、この辺りまで部隊を撤退させます。で、迎え撃つという、まあそういう戦い方にちょっと変えます。なので、撤退戦を引きましょう。このね、川沿いに強固な防衛ラインを引いて敵を迎え撃つ。まあそういう作戦ですね。では防衛ラインを引き直しました。レニングラードからミンスク、さらにキエフと、ここの防衛ラインで敵を食い止めるという作戦に変えています。これで様子見をしてみたいと思います。ゆっくり時間進めましょう。しっかり撤退を確実に行って、ドイツ軍の侵入をこれ以上はさせないぞっていうところですね。ある程度の侵入はもう、許すと。覚悟するという中で、あとは、重要な拠点となっている、ミンスク、キエフ、このあたりに敵を侵入させない。もちろん、レニングラードも、絶対死守するっていうね。まあ、そこを目標にやっていきたいと思います。さあ、予定していた撤退ライン、そして防衛ラインまで部隊がほぼほぼ交代完了しましたね。この防衛ラインを絶対に突破されないように気をつけたいと思います。で、遊撃扱いになっている戦車をね、ここぞというところに投入していきましょう。このレニングラードかな。もうこのレニングラード近辺っていうのは、まあ、反転攻勢に出る、まあ、そのキーとなる拠点になってると思うので、ここに戦車の手段を集めて、一大反攻作戦のための、まあ、切り札にしていければいいかなと思いますね。さあ、防衛ラインまで敵が迫ってきてますね。ここをなんとか乗り切らないと本当に苦しいところになると思うので、なんとか部隊を集中させて持ちこたえたいと思います。これがダメだったらそもそもこの今回の戦略が間違ってたってことですよね。アメリカからレンドリースしてくれるそうなので受けましょう。さあ、これでなんとか一進一退の攻防を続けてるってところが多くなってきましたね。撤退して防衛ラインを構築したところです。今回ももうすでに余剰の戦力はないので、今、用意してある防衛ライン、
撤退線を敷いて構築した防衛ライン、これでなんとかね敵を食い止める必要があるというところですね。ちょっと本当にレニングラードの近くが危なくなってきたな。ここに部隊がいないのか。いやー、ここに部隊がいない、突破されてしまったら部隊がいないっていう状態ですね、これで。レニングラードを守るために急ぎ部隊を派遣するしかないな。なんとかね踏みとどまっていい戦いしている中、レニングラードが取られると本当にきつくなってくるんで、ここを防衛できるように急いで部隊出しましょう。ちょっと反応が遅かったですかね、僕のね。はい、まあ、残念ながら防衛ライン完全に突破されましたね。ミンスクからもうすでにモスクワに迫られているという状態です。まあ、防衛ラインを敷いて戦うことによって延命はできたんですけども、まあ、残念ながらドイツ軍を食い止めるには至らなかったというところになります。どうなんでしょうね、何がいけなかったのかな。まあ、そしたらちょっとまたやり直しをしてですね、次は今構築した防衛ラインに要塞を作ってみますか。最前線に要塞作ってもあっという間に敵の第一撃目で突破されるというのはよくわかっているので、撤退線を引きつつ、まあ、ミンスク、レニングラード、キエフ、この辺りの要衝に、まあ、しっかりと要塞を築いて、その要塞で敵を迎え撃つと、撤退しながら要塞に敵を引き込んで、そこで迎え撃つ。ちょっとそういう作戦で戦略をまた一から、やり直す必要がありそうです。まあ、ちょっと残念ながら今回のね、その兵器増産、そして、補給基地の拡充、これはうまくはまらなかったのがちょっと残念なところかなと思います。では、まあ、残念ですけどね、今回はここまでにさせていただいて、次回ですね、またこの続きを、戦略を練り直してという形でプレイしていきたいと思います。モスクワ陥落、免れられなそうなので終了したいと思います。